皆さんこんにちは。芸能界の毒舌司会者としての坂上忍さん、坂上忍の現在の嫁の正体と長年の事実婚からの再婚を決意した真相について紹介します。まずは坂上忍さんの経歴とプロフィールから紹介します。坂上忍は日本の俳優、タレント、演出家、映画監督、司会者、コメンテーター、エッセイスト、ロック歌手、 YouTuber です。東京都杉並区出身でした。杉並区立荻窪中学校卒業でした。坂上忍さんはデビューは3歳で数々のドラマや映画に出演しました。しかし父親の借金問題や両親の離婚など苦難にも直面しました。坂上忍さんは中卒で芸能活動を続け、ロック歌手としても活動しました。2014年からはフジテレビの情報番組バイキングの MC を務めています。坂上さんは犬好きで12匹の犬を飼っています。2001年に結婚しましたが2003年に離婚しました。2023年10月27日に再婚の報告をしています。タレントの坂上忍が2023年10月27日放送のフジテレビ系バラエティ坂上動物王国午7時で再婚したことを報告しました。番組では坂上が結婚の決め手やプロポーズについて語りました。うちの会社の人も身内も誰も知らないよを明かし、スタッフを驚かせました。坂上は01年に元キャビンアテンダントの女性と結婚するも03年に離婚しました。その後14年2月に14歳下となる A さんとの交際が発覚しました。A さんは坂上が飼っている何十匹もの犬や猫の世話をしたり、坂上の体調が悪い時は懸命に支えていたというです。交際14年目でのゴールインとなるが、坂上は当初籍を入れるつもりはなかったようです。18年10月、本氏が坂上の母純子さんに取材した際、純子さんは彼女にも会ったことはありませんよ、結婚する気なら会いますけどねと語っていました。坂上さんは自身の経験で離婚は相手方の家族をも巻き込むことだと感じていて、それについて本当に申し訳ないことをしたと後悔していました。自分は結婚に向いていません、相手が自分と一緒になるのはかわいそうと考えていたため、 A さんとは事実婚を望んでいたと言います。とはいえ長い付き合いの中で入籍しようとしたことはあったようです。18年の10月に放送されたほんまでっかテレビスペシャルフジテレビ系で収録の前日に、もういい加減籍入れるとプロポーズしたことを明かしていました。しかしその際にはなんでと返されて失敗してしまったというです。入籍の必然性を感じていなかったのは A さんも同じだったのかもしれません。21年7月自身の YouTube チャンネルで、その必要性を感じてないからしてない、夫婦別姓だったらもうちょっと積極的になっていたかもねと結婚への後ろ向きな考えを明かしていた坂上、けじめの必要性は感じていないながらも A さんとの関係を続けるにあたり手続き関係は着々と進めていたようです。坂上さんは就活に積極的で、50歳を前にして遺言書を作成しました。その遺言書にも A さんは登場し、遺産を残すと明言します。また大の犬好きである坂上さんは当時飼っていた愛犬12匹の処遇について、A さんにペット信託という形で金銭面を含めて託したそうです。日本では法律上遺言でペットに財産を送ることができません。そのため自分の死後のペットを思い信頼できる人にお金を託すことをペット信託と言います。そこでパートナーである A さんにお願いすることにしたそうです。愛犬の未来を A さんに託したことで坂上さんの心に余裕が生まれたのかもしれませんね。再婚に際し坂上は坂上動物王国によるインタビューで、これだけ長い期間付き合っているから夫婦同然の内縁関係で籍を入れるっていうハードルがそんなに高くなかったというです。ある種夫婦同然というか籍が入っているか入っていないかだけだったのでと明かしています。必要性も高くはなかったがハードルも低かった入籍、これから2人は愛犬たちと共に絆をさらに強めることとなりそうです。プロポーズの言葉について、坂上はプロポーズ13から14年も一緒にいてと照れくさそうに答えつつ、今までも何回も要所で聞いてるのよ、
本当に結婚をしなくて大丈夫なのって、でも必要ないじゃんってずっと言われてたからと説明しました。何度も聞くのはどうかと思っていたが、去年の暮れに聞いたら、じゃあ入れるっていうからです。何の心境の変化があったのかは分かんないけど、タイミングみたいなものあるからと語りました。この日は2022年1月8日に開設した夫婦による交換日記ブログ、別居婚なうが注目を集めている歌手みその37とロックバンドハイシドイーのドラマーのすけ32夫妻について特集です。他人と暮らすことにストレスを感じてしまうタイプのみそのからの提案をのすけが受け入れる形で、2018年の結婚当初から別居婚を3年以上続けているといい、番組のインタビューに応じた2人は現在の生活スタイルについて幸せと強調していました。坂上は自身の結婚生活を振り返り、俺は失敗したのは自分から別居を申し出ています。それで奥さんは別居は構いません、ただ別居したら元に戻ることはないと思います、それでもいいですかって言われています。それでも俺は距離を一回置いておかないとダメなんじゃないのかなと思って無理にお願いしたら、やっぱそこから元に戻るって難しいねと神妙な表情で語り、だから本当に申し訳ないことをしたと謝罪します。現在のパートナーとは家庭内別居内縁婚だとし、身振り手振りを交えて、こっちの家に僕が住んでて、こっちの別の家に彼女が住んでています、同じ敷地内だったとしても会う時間は限られるからねと説明しました。坂上忍の元嫁は CA の一般女性、そのため名前は不明です。2人の出会いはロサンゼルスへのフライト中に出会ったそうです。坂上忍は高所恐怖症のため、それを心配した CA である元嫁が、飛行機は苦手なんですかと話しかけたことからお付き合いが始まったそうです。その後2001年当時33歳で結婚しました。坂上忍と CA だった元嫁との結婚生活はわずか2年で離婚しました。そんな坂上忍の離婚理由を調べてみると、こんな噂があります。まずは潔癖症が原因です。坂上忍自身が語る離婚理由として、極度の潔癖症が原因だったと語っており、元嫁がついていけなくなったそうです。次はすれ違いです。坂上忍は結婚当時仕事で多忙を極めており、元嫁とのすれ違いがあったと言われています。仕事が忙しすぎると夫婦のコミュニケーションが取りづらくなりますからね。一目はギャンブルです。坂上忍はギャンブル好きで有名で、特に好きなのが競馬。ギャンブル好きの人を嫌う女性は多いですが、元嫁もこれにはついていけなかったようです。次は価値観の違いです。当時の坂上忍は妻にベタ惚れ状態で、妻の欲しがっていたものは全て買い与えていたそうです。その結果価値観にずれが出始めて離婚へ行きました。こうした経緯から坂上忍は結婚や離婚に対して相当なトラウマになったそうです。その結果坂上忍は離婚したことがコンプレックスで結婚はもうしないと語るほど心に深い傷を負ったようです。坂上忍さんは2017年3月のバイキングで、僕の至らなさで離婚になったんで慰謝料は全部です、全財産と語っています。不倫などの坂上忍さんが明確な離婚理由についての報道はなかったのですが、おそらく前妻の久美子さんは結婚を機にお仕事や生活習慣を大きく変えたため、坂上忍さんの突然の離婚を切り出したことで全財産を渡したと推測されます。最後までご視聴いただきありがとうございました。何かございましたらコメントください。よかったら高評価とチャンネル登録もよろしくお願いします。ではまた次回でお会いしましょう。